先生、はい。アメリカが利下げをしました、これでアメリカ経済はさらに成長が見込まれますか？はい、さらに成長が見込まれます。それはポジティブな変化です。しかしですね、アメリカではバイデン政権時代のめちゃめちゃなインフレ、これがトランプさんになって下がってきてですね、大体消費者物価指数も 3% ぐらいで収まるようになってきてるんですけども、3% からさらに 2% 台理想的なところに下がってきてるかというと、下がってはいないんですよ。簡単には FRB もですね下げられないと。つまりインフレがあったらですねもう下げられませんからね。これでどんどんじゃあ金利をもっと下げてもらってビジネスが有利になる、経済が成長する、株価が上がると、そういうふうにいくかというと問題ですね。まずその根本のところのインフレ率の低下、そこのところをしっかりやらないと FRB としても継続的に金利は下げていかれないということです。